はいどうも、ミニマリストたけるです。今回の動画ではお金がない時にどんな行動を取るべきかと、もうお金が実際ないと、そんな人に見てほしい人生逆転のヒントについてちょっとね、動画を撮っていきたいと思いますので、お願いします。お願いします。はい、まずはじめに徳間さん、自己紹介をお願いします。はい、地主の販売をしております、徳間と申します。よろしくお願いします。お願いします。めちゃくちゃおしゃれな会社ですね。そうですね、もうあの今月からオープンしまして、うん、もう新築なので、はい、でも実際もうミニマリズムを取り入れて、もう最小限のインテリアと。そうですね、もうめちゃくちゃ取り入れて、はい、もうこの絵がね、もうめちゃくちゃおしゃれなんですよね。はい、ということで、まあ、早速ちょっと本題に入っていこうと思うんですけども、まあ実際に僕の YouTube チャンネルでやっぱお金がないとか、どうやったらお金を増やせますかとか、まあ、どうやったら貯金を増やせますかとか、それお金の悩み相談がすごく多くて、で、徳野さんは経営者でもあり、結構お金と向き合う機会がすごく多かったと思うんですよ。なので今回は一つ、お金がないとどんな行動を取れば、まあ、その人生逆転できるのかっていう、僕自身も昔貧乏でお金増やしてきた経験があるので、ちょっと対談しながら、やっていきたいと思います。で、まず徳野さんに聞きたいのは、貧乏経験があるのか、お金に困った経験はあるのかっていうことなんですけど、はい、いかがですか。貧乏経験ありまして、まあ、まず僕20歳ですね、創業して、はい、起業してるんですけど、起業したての1、2年は特に、本当月末に口座がもう2000円とか、ほんとずっとそんな感じ。あ、そうなんですか。なるほどなるほど。その時はかなりまあ質素な暮らしというか、小さな暮らしをしてたみたいな。してましたね、してましたね。あとその2年目の間ぐらいでカナダで僕ですと、はいはいはい、その時はもちろんお金は、まあ、お金は貧乏な生活でしたね。はいはいはい、ということですもんね。だからまあかなりまあひもじい思いをしたりとか、まあ、あえてお金のない生活でまあカナダに行ってホームレス生活をして、まあ、いろいろまあ多分思うこととかあると思うんですけども、まあ、実際にじゃあその貧乏生活をどう乗り切ってきたのかっていうのをちょっと聞きたくて、なんか実際徳野さんがなんか取り入れてきた節約法だったりとか、なんかありますか。まあ、お金困ったわけじゃないですか。なんかどうその時期を乗り越えてきたかみたいな。なるほど。例えばよくあるのがもやし生活とか、なんかコンビニに行かないとか。はいはいはい。なるほど。ちょっと待ってね。結構いらっしゃると思うんですよね。やっぱりもうお金がなくて、特にコロナで減給だったりとか失業したりとかで、もうホームレス寸前みたいな、破産寸前っていう方がいて、そうなんですよ。結構いらっしゃるんですよね。公園で寝てる方だったりとか、ベンチで。そうなんですか。そう、多分おそらく仕事を失って泊まるところがないとかなんだろうなっていう。で、まあ、そういう厳しい状況になってる方もたくさんいて、徳野さんも昔ね、1、2年その銀行口座に数千円しかない状態があったから、じゃあどう乗り越えてきたのかとか、参考になるかなと。まあ、ありのままでなんか、どうしても、何回かとか、素人なりに考えたら出てこないですけど、もう全然、ありのままで。使えるか使えないかみたいな感じだし、はい、もう、ハービーさんにちょっと、そうですね、動画編集者にバレたりします。はい。起業した時もそうですけど、結局起業した時とかは、もう仕事に本当にこう、とにかく燃えてるので、逆に貧乏でしたよねって言われればそうでしたけど、全然気にならなかったというのが正直なので、特別なんかこう意識したかった、まあ、すぐに実家暮らしとかがあるので、節約方法っていうよりかは、もし方法を聞かれるんだとしたら、その一つのこと、基本的には皆さん仕事だと思うんですけど、それに注げば、他にこうなんかこう遊びに行くこととか、それがやめることがストレスになることもないですし、確かに確かに、今言われて思い出したぐらいっていう感じで、本当につらかったなって思いもないから、もう本当にそれこそ仕事にコミットできたからこそ、他のところにお金を結果的に使わなくなって、はい、ある意味節約になったんです。そうですね。それこそずっと仕事してれば使う
タイミングもない。確かにそうですね。もう本当に一日十何時間働けば、まあ、あと家に帰って寝るだけとか、ご飯食べるだけっていう感じで。そうですね。本当それが最大の節約方法なんじゃないですかね。あ、確かに。でも僕もそれで言われたら、もうルームシェアしてて、でも本当一日13時間とか15時間とか働いて、お仕事終わったらまたご飯食べて寝るだけみたいな生活をしてたら、もうお金使えないから、お金が。そうです、ね。めちゃくちゃお金たまりましたから、ね、少ない収入ながら。っていうのがまず第一歩大事になってくるかなっていう。そうですね、はい、それが一番お金が止まってる時って、うん、一番仕事してる時に、うん、確かに確かに、まあ、だからこうどう節約しようっていうよりは仕事にフルコミットにして結果的に節約になる状態が綺麗かもしれない。いや、それが一番の節約方法ですね、はいはい、ちなみに、まあ、今例えばやりたくない仕事をしてるとか、まあ、将来今の仕事じゃなくてこういう業種職種で自分をやっていきたいんだっていう方とかもいらっしゃるとは思うんですけど、はい、そういう方に対してはなんかどういう風にした方がいいとかってありますか？あんまり好きじゃない仕事やってる。そうです、今現時点で、ね、お給料も低いと、でもやっぱり貧乏を抜け出したいとか貯金を増やしていきたいと、はい、そういう方たちに向けて何かアドバイスとか。ああ、そうですね、まあ、僕らはそのほどで社長で今までの社員は全部、まあ、他の会社とかも含めて40人ぐらい、うん、全員に委ねられるんですけど、はい、社長としてはやっぱり社員に給料を上げたいなんですよ、より多く上げたいって結構思ってるので、うん、あの給料上げたいって人がなんかもっと社長と密になるんじゃないの、うん、なんかどういう社員を求めてるか、はいはいはい、あのそういったところをやっていく、集めていけば給料って上がるんじゃないですか。確かに、あの僕も本当今思うと会社員時代めっちゃ社長と話しておられたなと思って、やっぱり今いろんな経営者さんだったりとか、それこそ個人事業だけでいろんな人に、まあ、お仕事を依頼したりとかしてて、やっぱりその仲良くなるというか、お相手を信頼できたりとかすごい可愛かったりとかするじゃないですか、こいつ成長させたいというか実績というか成功させてあげたいと思うと、やっぱりその分やっぱ自分だけが幸せになれないから、みんなで幸せになる方法、やっぱり経営者さんだったりとかやっぱ考えてるから、そこはもううまくコミュニケーションを取って、はい、シンプルにどうすれば給料は上がりますかっていうよりも、なんかどういう人材を求めてるとか、はい、なんか今後どういう展開でお仕事進めていきたいかみたいな、なんかいろいろ聞いてあげると、はい、なんかすごくあ、この子すごい考えてくれてるなみたいな感じで、なんか新規事業を立ち上げになるため依頼したりとか、ね、結果的に給料上がる。そうですよね。だから、まあ、今のお仕事とかで、まあ、ちょっと収入上げたいとか、まあ、全然家じゃなければそういう社長さんとちょっとコミュニケーションを取って見るっていうのはちょっとお給料アップにもつながりますね。必ずつながりますね、はい、そこで本当に全く相手にしてくれないとつながらないとか、それこそもう別の道でも早めに切り替えればいいでしょうし、そうですね、あの僕もだから社員として働いてたのも 1,2 年ですから、もっと自分が食べてたみたいにおっしゃってるんですね、社長が喋ってくれたら。そうですね、振り返ってというところで、まあ、一つ、まあ、今いる会社でちょっと収入を増やしたければ、まあ、ちょっと社長さんとのコミュニケーションを取ってみたりとか、そうですね、というのがすごく大事になってくるかなっていう感じですかね、はい、はい、もう一個、はい、あの目の前にいる上司とか社長が自分の未来の姿だと思うんですよ。あ、確かにそうですね、はい、なんでそういう意味でもそこでこう判断してもらえれば、うん、給料が上がるのかとかね、はいはいはい、っていうのを上司に言えばある程度分かるでしょう。確かに確かに、まあ、どういう持ち物を持ってるかとか、どういう暮らしをしてるかとかっていうところですよね。ああ、そうでしょう、はい、結構僕の知り合いとかでも、うん、まあ、それこそ公務員の方もそうですし、まあ、中小企業にお勤めの方とかでも、5年後10年後自分がこういう姿になりたくないと思って転職する方とかも結構いて、それで独立起業して、まあ、成功してっていう方もいらっしゃったから、やっぱりその自分の未来の姿をちょっとイメージしてみるっていうのも一つ大事かもしれないですね。いや、そうですね、めちゃくちゃ大事だ、うん、で逆に、まあ、管理職の方とか経営者の方はその従業員だったりとか、まあ、その後輩だったりとかに夢を見させてあげるみたいな、はいはいはい、憧れる存在になるっていうのも一つの逆に大事だったりとか。そうですね、まあ、そういうのも、そういう僕らは輸入者を扱ってますので、そういったこうなんて考え方で輸入者を変わる方もはいはい、自分たちがまずこう何かこう成功したり、ね、かっこよく見せることで社員も最後追いかけていくと、追いかけていってほしい。そうですね、
はい、以前もコラボした大山社長もやっぱりそのいい車買ったじゃないですか。車種はいないですけどいい車でしたね。いい車買ってたじゃないですか。それもやっぱり従業員のモチベーション上げるとか、やっぱりこの人についていきたいと思わせるあれなんでしょうね、きっと。そうですよね。そう、だから単にその欲望で高級車買うとか、なんかその家でやるっていうよりは、なんかかっこいい存在であるためのなんか一つブランド品だったりとか、まあ、なんか車だったりとかもするのかなと思って。やっぱり今と言ってる会社の社長ほどそういう社員目線で考えてるなって思って、そうですね、やっぱ身なりだったりとか、その身の丈だったりとかっていうのありますので、ね、やっぱその会社にふさわしいというか。そうですね、はい、というところで、じゃあ逆に従業員で今働き方、まあ、アルバイトないし派遣だったりとか正社員だったりとかで働いている方とかもいらっしゃると思うんですけど、はい、なんかその働き方で意識するべきこと、ちょっとざっくりな答えなんですけど、なんかいろいろあるじゃないですか。それこそいち早く出社するとか、はいはいはい、あとはそのお仕事する上で、まあ、例えば上司とこまめに連絡を取るとか、何かなんかした方がいいとか心がけとして。僕が意識してるのは、とにかく時間を費やすことかなと思うんですね。時間、お仕事に対して仕事に対する時間を費やす、まあ、ミニマリストだから全部あるんですけど、はいはい、他にこうなんですね、うん、僕は仕事を費やすのにミニマリスト的なことがあるんですけど、はいはいはい、普通は 逆じゃないですか。できるいかにこう時間を減らして効率よくってなるんですけど、はいはい、時間を費やすから効率の良さが出てくると思う、効率の良さがこう浮かんでくるんですね。でそれで効率を良くするし時間も費やすことが、うん、給料アップにつながると。確かにミニマリストになって、はい、もう極力無駄なところを削ぎ落として、そこを結構フルコミットとかで仕事できれば、はい、結構また成果も上がりやすかったりとか。そうですね、まずは時間をとにかく費やす。ありましたね、その一流そのプロのになるで何時間費やすか。はい、1万時間。あ、そうそうそう、本当それも本当一緒だと。確かに、っていう意味でそれこそ無駄を本当に徹底的に削ぎ落として、で時間を生み出してその分を仕事に振り込みすれば、1万時間って多分一般の方より多分2倍3倍と早く達成できるから、それがあったら確かに僕も YouTube でもフルコミットでやってきたから、多分他の人が追いつけないぐらいの成果というか出せたなっていうのがあるから、やっぱりいかに時間を生み出すかって大事ですね。時間を生み出すか大事だ本当に。でもう本当に何だろう、お金お金とか仕事仕事って言うとちょっと誤解されるかもしれないけど、でも本当にもうストレートに言えば貧乏に減らしたかったりとかお金に困りたくなければやっぱ仕事頑張るしかないじゃないですか。そうで、やっぱ時間をまず生み出す、お金を増やす、どう増やせばいいかよりまず先に時間の方が良さそうですね。そうですね、こんなことはそうですね、もう結果論というか副産物的なところがあるので、後からついてくるから、まず時間を増やして、でその1万時間という時間をそこにフルコミットでスキルアップとか能力アップ知識アップしてやっていけば自然と、いやそうです、まず強いですと思います。誰でもできるじゃないですか。いや本当に時間、はい、誰でもできますけど、お金を生み出すって結構いろいろ才能だったりとか能力にいりますけど、はい、そう、とにかく時間をかけてみるっていうのは、そうですね、大事ですね。そう、だからあるのはい、そう、結局経営者とか今の周りの経営者とかもそうですけど、遊んでる意味でずっとこうなんか仕事のヒントを探してるっていうところもあるので、はいはい、結局あれもそのまあ仕事してるという、はいはいはい、まあ、捉え方でいいんじゃないかなと思います。そうですね、で僕も結構やっぱりそのお金に困ってる人の家計簿相談したりとか、あとはそれこそ今で言います経営者の方とお会いする機会があって、両方のやっぱ生活というか考え方が増えてきたと思うのは、もちろんその彼ら彼女らが悪いってわけではないんですけど、やっぱり何が違うかっていうと、やっぱりお金を失っていく人ってお金のことばっかり考えてるんですよ。でも経営者の方ってお金のことってあんまり考えてなくて、逆に時間をどう生み出すかとか、いかに効率よく動けるかってことを考えてる、はいはい、これすごく大きいなと思いましたね、やっぱり。いい話です、いい話ですねいやでも本当だから、まあ、僕自身も思ったのは、それこそ僕の貧乏時代の時があって、まあ、なぜ今収入が上がってきたかというと、いち早くやっぱり物を手放して、やっぱ最初はやっぱお金のこと考えてましたけど、やっぱりいかにお金を生み出して副業にコミットできるかっていうのをいろいろ考えていった結果、まあ、その経営者の思考というか、はい、そういうものを身についてきて、で結果的にお金が増えていったみたいなプロセスがあったから、はい、やっぱりまず時間を増やすっていうのは大事だなって思いましたね。そうですね、いや
確かに周りの経営者も自分の話とかほとんどしないですしないですもんね、うん、そうでしかもお金話をするにしてもやっぱり本質をついたりとかめちゃくちゃ勉強になることが多いよ。本来その結果としての現れの中で、うん、この数字ってことは、ね、この数字に対して話してましたね。そうですね、そうそうそう、サービスそこから出てくるサービスの話とか、うん、っていうところで、まあ、やっぱり業者の違いがあるなって思いましたね、うん、はい、であともう一つちょっと徳野さんにお聞きしたいのはやっぱりそのお金を増やしていく仕事で成果を出していく上で多分欠かせないのが自己投資というか、はい、自己成長の部分だと思うんですけど、はい、その後でなんかどういうふうに時間とお金を使っていけばいいのかみたいななんかアドバイスとかもあったりとかしますか。ちゃんとお金ですか、はい、例えば社員さんがもっと自己成長したいんですよと、はい、もっともっと例えばお仕事頑張っていきたいともしくは収入上げていきたいとなった時に、はい、まあ、自己投資ってやっぱした方がいいのかなと思っていて、その時にじゃあどういうのをするといいよとかどういう時間とお金の使い方するといいよっていうアドバイスするとしたら、まあ、僕らの具合っていうのは、うん、本当にすぐにリターンが見込める給料できないようなこともありますね。あのみんな勉強会に参加してました。本当それ3日間でも十何万円するめっちゃ高いですね。いや、ね、本当にそれ以上のギターもめちゃくちゃ余裕であるんですけど、うん、それ全員について受けてるんです。あ、そうなんですね。自腹で受けてるんです。あ、もう会社としてやるわけじゃなくて個人でもやってるんです。そうですね。ただ同じところに全員で行ってるんですけど、はいはいはい、それは本当に次から早く受けた方がいいって言って、はい、まあ、ローンを組んでるんです。あ、それその受けるために受けるために、うん、で、まあ僕は貸す時もあります。まあ、返してくれましたとか、うん、とにかく早めに受けた方がいいと思ってて、はい、いや、なんでかというと極端な話、中学生の時の1000円と、うん、今の1000円の価値って全然違いますね。なんで違うかというと、うん、稼ぐ能力が利益を出す能力があるならその価値って違うと思います。中学生の時はもう1円の利益も基本的には生み出せない。そうですね、はい、基本親からも残すタイプ、そうです、決まったコントロール概念、はい、そうですね、はい、そういう意味ではそういう能力をつけるために勉強しに行くので、とにかく早く、うん、受けることが大事だな。スピード感を持って、はい、かつやっぱり、まあ、高額のって言ったらちょっと語弊があるかもしれないですけど、まあ、それなりのクオリティのあるセミナーだったり勉強会に参加するっていうのが、そうですね、いち早く、そうだと思う、とにかく早く受けることが大事だな。なるほど。徳野さんもそういうセミナーとかイベントとか勉強会に参加してこられて、めちゃくちゃしましたね。去年だけで3,400万ぐらい使ってました。すごいですね。僕そこまでなんかお金使えないんですけど、まだどうしたらいいですか。僕負けた方がいいですか。いや、絶対受けた方がいい。本当ですか。絶対受けた方がいい。どういうことを勉強したらいいのかっていうのがあって、そのセミナーとか勉強会にもいろいろあるじゃないですか。ありますね。はい、いろんなの受けて、受けましたし、会に入ったりしましたけど、そのやっぱり、まあ、あんまり広げすぎることで、その一つにずっとそこの会社の商品もほとんど購入して、勉強を受けて、はい、そのまま輪に入ってっていうのをやってましたので、まあ、それが、まあ、ノウハウとしてもすごくためにもなったし、なんかその交流とかもすごく刺激受けたりとかしそうですもんね。しましたね。この前なんか一緒にゲームしましたね。ボードゲームをして、あれがその会の人です。そうですね。だったりか、普段その頻繁にはコミュニケーションを取る友人、その5人の平均年収が自分の年収になるみたいな、あるんですよね。そうそうそう。でやっぱり僕もそれ実感してて、昔やっぱりお金がなかった時とか貧乏の時、それぐらいの収入の方だったりとか、まあ、やっぱりそんなに収入が高くない人とやっぱり付き合ったりとかしてたわけですよね。お金持ちの人はそういう人と相手にしなかったりとかするじゃないですか。でも徐々にちょっとずつ収入が上がってきた時に、やっぱり人間関係もすごく変わって、はい、でやっぱり上には上がいるじゃないですか。はいはいはい、なんか引き上げてくれるっていうよりも、なんか刺激されて感化されて、なんか自然とそうなっていくみたいなところがあって、いや、めちゃくちゃあるんです。そう、はい、なんかやっぱそういう会とかに行くのもすごくいいのかなと。いいと思いますね。やっぱりその道のプロなので、うん、はい、でむしろなんかどういう人が集まるかっていうところもすごく僕大事にしたいなって思ってるんですよね。あ、それこそ同レベルの人とか、なんか、はい、あんまり志が高くない人同士が集まる会に行っても結局絆
の名前や間っていうのが呼ばれるから、それこそ志がすごく意識が高い人とか、どこに飛び込んだ方が、環境を変えちゃえば結構意識も変わるのかなと思って。変わりますね。本当にいろんな会議と思ったのが、大体受けてる人の層がもう、そうです、すぐが分かりますね。なんか、まあ、そもそもあるのは紹介が多いと思うので、こういう人たちがそもそも紹介に来てる人なので、はいはいはい、あ、こういう、なんですね、ちょっとお金を優先する会議だなとか、あともう、そもそも、まあ、いい人たちからの紹介に来てるかなと思うので、基本的に全部の勉強になるんですね。いろんな会議の勉強になる。確かに確かに。そういうだけでも勉強になるので、はい、その判断って難しいと思うんですよ。はいはいはい。その人たちで魅力がある人がどうかとか、うん、そうですね、はい、その人たちがそれで判断してもらえれば、うん、セミナーって本当にいいの悪いのがあるので、そうですね、いいんじゃないかなと思います。確かに確かに。で、あと僕自身も思ったのは、1回だけ僕高額なその資格を取ったことがあって、はい、NLP っていう心理学の資格で70万ぐらい返済をしたんですよ。2つの資格を取って、まあ、同じ NLP でも3段階あって、まあ、初心者コース、まあ、中級コース、まあ、トレーナーコースみたいな、で2段階取って70万だったんですけど、高いとやっぱそれなりの知識、ノウハウを吸収できたから、はい、僕はすごくそれが良かったなって今思い出して、やっぱり数千円の勉強会ももちろん最初はいいかもしれないんですけど、ゆくゆくはね、やっぱいいお値段を受けた方がいいなと思って、はい、やっぱなかなかね、勇気出ない人もいると思うんですけど、はい、なんかどういう風にその壁を乗り越えていけばいいとか、なかなか15万出せないとか、多分社員さんにもいたのかなと思うんですけど、はいはいはい、ちょっと高いなって心の中で思ってるのが、そういうことですね。それいかに自分の価値を見出してるかというか、はいはい、まあ、その15万円の投資を結果正解にしていく力があればいいのか、確かに確かに。多分今僕だったら、30万円のセミナーがあって、内容がそんなに良くなくても、それの元を取る努力を、確かにするし、取れるような多分学びを何かで多分、得てくるんだろうなと思って。確かに。僕も一回情報商材手に出して、それで詐欺にあって、そうなんですよ。勉強になりましたもんね。はいはいはい。そう。やっぱりそれなりにやっぱ、10万円、20万円の勉強になったりとか。それどうなんですか、情報商材。アフィリエイトっていう情報商材で、もちろん全部が全部アフィリエイトの情報商材が詐欺ってわけじゃないんですけど、はいはい、まあ、全く結果が出ないですよ。今考えてもこれじゃ結果出ないんだろうって、クオリティが分かったんですけど、まあ、でも確かに、でも僕、もともと SNS 全くの素人で、なんかその発信の資格だったりとか、まあ、どうやって仕事が成り立つのか、それこそ人の役に立たないとお金って発生しませんよって、本当にビジネスの基本中の基本のが、そのテキストに書いてあったんですよ。でも普通にもう経営者の方とか、ある程度もうビジネスとしてやってる、お仕事をやってる方であれば、こんなの常識でやってるぐらいのテキストだったんですよね。まだ僕、社会人に駆け出しだったから、それがトータル30万円でした。だけど僕も20何万円払って、なんか3回払われたんですよ。8万円、8万円、残りのって感じだったから、残り1回払わずにやりましたけど、それでまあ、こういうやり方もあるんだなとか、まあ、確かに、まあ、SNS の発信の仕方とか仕事の仕方は勉強になったりとか、っていうのはいろいろ勉強になったりとかしたことはあって、まあまあまあ、でもいろいろ経験はなりましたね、やっぱ。悪いセミナーとか勉強会あるけど、どっちに転んでも、まあ、勉強にすれば、今後の活動のためになればいいかなっていう感じで、はい、ありがとうございます。実際お金がないときにどんな行動を取るべきかということでお話ししましたけども、まあ、最後に徳間さんから一つに向けて、まず今日からでも明日からでもまずこれをやってほしいっていう何か行動プラン、アクションプランを最後提示していただいて終わろうと思います。はい、まあ、先ほども言いましたけど、とにかく仕事の時間を費やすことが誰でもできるし、本当に今からでも、ね、できると思うので、そこを費やしてもらって、はい、手口の入り口が大事だと、お金の入り口が大事だと思います、はい、そうですね、はい、まず、そう、時間を満たすために何ができるかっていうのを考えて行動して、そうですね、で、おすすめとしてはミニマリストになる